どうも、わきです。栄冠9やっていきましょう。いつも皆さんコメント高評価ありがとうございます。栄冠9の動画いつも楽しみですという方はぜひとも高評価押していってください。好評であれば明日からお盆ウィークすべて毎日2本投稿やっていきたいなと思います。ということで今回は当選2回戦からやっていきましょう。相手の前評判は C ということで頑張っていきましょう。さあ、前回で威圧感打線も完成して非常にこの面白いチームになっていると思いますので頑張っていきましょう。これは池野でいきます。池野の打順は今6番ですね。いや、池野が6番っていうのもやばいんですが、でもせっかく注目選手になったので4番に変えようかなと思います。はい、いや素晴らしい。今威圧感打線ですね。はい、偶数打順の選手が全員威圧感を持っておりますので9番ピッチャー以外全員相手投手の能力を下げることができます。スタミナの確か消費量も増えるはずなので、これカット打ち持ってる選手も多くて、そういった意味でも脅威の打線になっていますね。もう相手ピッチャー突き刺して、もう8回9回はボッコボコに点を取ると。慶応野球、やっていきましょう。いやー、まさかこの威圧感打線、悪三高校以来にこの結成できるとは、素晴らしい。言いましょう。来年も残りますからね、何人か。いいと思います。ということで、総合戦力 B の一番強いやつですね。これはあと1個何かが、上がれば A になるという B でございます。こっちも B です。クイック F、 クイック F だけど結局150キロ投げると、あ、でも肩も弱い。どうなんだろう。3投いけるならやりたいですけどね。ちょっと3投厳しそうかな。ということで、では池野の流し打ちやっていきましょう。プルヒシフトに対してのこの流し打ち非常に強い。これが池野です。これが池野です。やっていきましょう。おーっと、ゲームは荒れてはいませんが、あー、千賀投手、いやー怖いか。千賀投手先発させたらよかった。絶好調だからな。いや怖いな、さすがに怖いな。いやでもちょっとやっていきたいところはあるんですよね。それ行きましょう。これが池野です。いやー、ミスターツーベースだったんですが、ついにホームランも打てるようになりましたね。素晴らしい。いや、この打線は本当にロマンあふれてますね。ピッチャーの球数がえぐいと。いやー、まあ3投ワンチャンできなくはないと思うんですけどね。本当これ、ここは強振でいきます。ブルヒの方でいきます。いいですね、いいですね。お、これは入ったんじゃない。フェアグラウンドには入りましたね。よし、行きましょう。さあ、こうなってくるとうちは面白いですよ。強心臓、広角打法の芝、4割バッター。うわ、いい当たりすぎたか。今のもうライナーに見えるゴロ、これは逆に素晴らしいみたいなとこありますね。お祭り使うか、使おう。もうどんどん攻めていきましょう。今年はどんどん攻める野球でやっていく。よし、諸の足では見るいけないかな。いやー、これ本当日本代表最後誰が選ばれるかめっちゃ楽しみ。さあ、矢野はこんな感じの能力でどう攻めようか悩ましいとこなんですけど、悩んだ時は強振センター返し、これ結構僕の中ででかいです。ミートだとね、センター返しね結構ボンダ多いイメージなんですけど、強振結構強いイメージですね。やばい、この千賀投手先発させてよかったな。ということで、もうここで代打を送っちゃう。松倉行きましょう。1年生なのにパワー C か、素晴らしいですね。 C だけにやっていきましょう。オッケーオッケー、ナイス攻撃。まず足川あたりからいきましょうか。育成になりますからね。いや、もうここは足川伝令もなしに3つアウトを取ってもらう。お、矢野いいね。そういえば大学生の時に足川さんっていうクラスメートがいたんですけど、タイプだったんだよなーって、何の告白だよこれっていうね。やっていきましょう。
さあ、そんな足川が投げてます。この足川を見るためにそんなことを実は思い出していました。やっていきましょう。防御率 11.5。 わーこれね、鉄壁の守備陣、鉄壁学園の時だったら普通に取るんですけどね。まぁ、ちょっとそこを捨ててるっていうのはあるので、あまりに打撃が強いんで、結構こう打撃重視のチーム今作ってるっていう現状ありますからね。でも1年生ピッチャー3人はめちゃめちゃ育ってほしいので、1年生からピッチャー3人もベンチ入りするって珍しいですからね。これ投手王国を作りたい。まあ千賀投手がいるんでね、もう千賀投手だけ育ててももちろんいいんですけど、まあキャッチャー A のキャッチャー1年生いて、で3人ともめちゃめちゃいいピッチャーだったので、これは育ててあげるほかないと、そんな気がしています。さあ郡山20本いきたい。まあ、50打点は絶対いくでしょう。なんならここスクイズしたら50打点は絶対いくんですが、そんなことしなくてもこの郡山ならやってくれる。郡山もぜひ日本代表に選ばれてほしい。カット打ち、あー渋い渋い、池野来ました。池野、あーこれ悩ましい。犠牲フライいっときますか。うわー、なんでもいい、なんでもいい、なんでもいい、これどんな、うわー、なんじゃこれ、強すぎる、これはすごすぎる。池野でこれも、でもやっぱ池野は僕は一番流し打ちに信頼を置いてるので、渋いとこはカットして、もう外角の流せるとこだけ打てばいいと。カット打ちと流し打ちとか相性がいいかもしれません。内角はもう流し打ち基本打てないので、外角来たところだけを打っていく。あ、内角打ったね、ミスターツーベース。立浪さんかな。まあ、ただ立浪さんは高卒ルーキーでゴールデングラブ賞を取ったので、ちょっとすごいですね。レベチってやつですね。でここで、ここまで今日一回も使ってなかったセーフティー攻撃をやっていく。最悪、それはもう二塁おったらええやん。ほっさら足川まあまあ頑張りましたね。矢野もそろそろダイソーとか出していってもいいかな。お祭りナイス、足川のお祭りナイス。あらららら、しかもルイ出たし。クイック C でも走れそうなもんですけどね。一応やめときましょうか。さあ片岡さんノーヒットなんで、ここは確実に、よし、まずはヒットを稼いで赤得取得というのは下げていく。クイクイ150何キロ、せっ、片目打ち持ってるっけ彼は、もともとそのあたりのとこもね。やばいやばいやばい、郡山が一本持ってない。日本代表への道が、うわやばい、郡山のノーヒットはえぐい。赤得とかなんか得能下がるみたいな絶対嫌。15本も打ってるのに彼が打ってないとは珍しいですね。白石いきます。さあ1年生ピッチャーもどんどん使っていくと。池野はもう流し打ちです。パワーヒも持ってますが流し打ちです。これが合っている選手です。フルヒ流し打ちってかっこいいですよね。なんか何年か前か、去年かの坂本選手がちょうどそんな能力だったんですよね、パワープロ。もう何度このツーベースを見たことか。あ、やっていきましょう。池野ナイスバッティングです。バッターは3年生芝、今日はここまで3打数ノーヒット。いや、たまにはヒットエンドランもかけてみようぜ。あーディオス、よし、もうなるはやで千賀投手を出していきたいので、一人だけ宇治へ投げさせて、もう千賀投手あとは全部投げさせます。これ内野安打あるな。オッケーオッケー、フィールディングがいい。
さて千賀投手打順回らないようにモロのところに入れて、んで溝口にファーストをやってもらいましょう。で1年生使いまくって信頼度も上げて強い。はい、ナイスフィールディング。これでツーアウト。打たせて取れ7は信頼してもいいかな。いやてか1年生で7ってやばいな。信頼度結構上がってる証拠ですね。打たれましたが意外と5点差になったので追加点欲しいですね。ピッチピッチキャッチ内野外野みんなうまいとくにピーいっちゃうみたいな少年役の時あったな。ピッチキャッチ内野外野みんなうまい。やっていきましょう。まあこうやって終盤投げさせるとずっと指示してるので経験値意外と入るという。先発か抑えが育成はしやすいですね。そういう意味ではえらい打たせて取りたがるな。ヒレあたりかな。いやー片岡さん守備職人について守備上げてきてこの甲子園で伝令なしで光ってますね。その守備力がやっぱり二遊間は守備上げるの大切かもしれませんね。いいよ、これで次のバッターでも経験値を稼げる。ポジティブにいきましょう。実はちょっとそんな思いがあってあえてストライクを取れを選択しましたと。まあ今の場面は防御率云々っていうのもホームラン以外は関係なかったので細かに育成をしていきます。これたまらんな。これは素晴らしいですね。ただちょっと郡山ノーヒットとか怖い部分はあるぞ。え、この試合4盗塁しかしてなくてその4盗塁全部今にし、これは盗塁上がるチャンス。また1個下がった盗塁を上げるチャンス今にしあるよ。今にし上がんないんかい。よし、もう一丁行きましょう。ん？今西？スピードスターになったの。今西。そうか、積極盗塁ついたからその辺も関係あったりするのかな。自ら走ってくれていると。よーし、頑張っていきましょう。夏の甲子園前回勝ってますと。これ神宮ですね。で、神宮注目選手にするときもさすがにオーダーを変えたいなと思っていて、偶数打順。まあこれでいこうか。郡山前回の試合打たなかったので7番ピッチャー。いやー千賀投手いってやろう。攻めの千賀投手いきましょう。絶好調じゃないけどエースも絶好調じゃなかったので前2つになってますからね。一発フォアボールにはなってたので、まあスロースターターか何かが消えたのかな。行きましょう。茨城県鹿島アントラーズには負けない。サッカーのチームには負けない。こちら野球のチームだ。やっていきましょう。青柳って昔ね、いかんないんで育てたんですよ。もうこれ青柳を覚えてる方はめちゃめちゃ僕の視聴者だと思うんですが、青柳超懐かしいな。無投はできそう。いやー、うまし、うまし。僕はリトルトゥースです。やっていきましょう。この足の速さは片岡さんですね、さすがに。うまし。おー、千賀投手が頑張ってます。さあ、そんな中でこのチャンス。
ター返し強振かな。ただゲッツーもあるんでね、センター返しは。特に矢野なんて足遅いし、まあ本来正直代打を出すべきなんですが、攻めのヒットエンドラン、よしよしよし、バントと一緒、これでで、片岡さんでセーフティースクイズ決まった。いや、セーフティースクイズ決まると気持ちいい。しかもラッキーが続く。セーフティースクイズは決めると気持ちいいんですよね。まあ今西阿部比でパワーもないので、センター返しでもミートかな。今西何気に打率が非常に上がっています。今年のキーマンは今西と諸とずっと言ってきたので、84球、まあまあやってんな、やってんな。おい、これよく1点に抑えてるって感じですね。これでただ可能なのであれば、可能な限り投げさせて育成したいっていう気持ちもあるんですけど、まあ微妙。さっき代打を本当は出すべきだった。千賀投手以外だったら絶対代打をあそこは出してますね。今年まあまあいいピッチャーいるし、1人しかいなければね引っ張るんですが、基本そういう育成はあまり最近していない。よし、さあ神宮、さあ神宮行きましょう。内野安打丸あたりをつけたいという気持ちがあります。持ってるのか、もともとだからこんなにうまいんだ。セフティ盗塁しましたね、素晴らしい。さあ諸、まあこれはプロヒを信じますか。うわーくーくー、キーマンくー。となるとちょっと意地でも千賀投手に完投させたくなってくるな。3点差ですからね。うわー渋い、うわ渋い、これは渋い。まあ相手総合戦力 A ですからね。いや、もっと点取ってあげたいな、援護してあげれば。打たせて取る7は意外と地雷な気がするので。うわ、このバッターめっちゃ打率いい。来世ではぜひ慶応義塾高校へ。ヒットの数は相手が上回っていますが、まあさすがに代打出しましょうか。まあ、このお祭りの存在があったのでちょっと置いておいたっていうのもあるので、はい。で、代打を出した上で出す選手が、ここは高部ですね。まあ、やることは決まってますね。すっ！よしよしよし。高部はレギュラーじゃないので、これでもう20盗塁近く盗塁をやってる気がします。威圧。片岡さんはこれ。おお、こういうパターンもあるのね。これでヒットにはなると、いいね。ちょっとこれお祭りが多すぎるね。こういうパターンもあるよ。よし、三塁ランナーの足必要だね、そのパターンだと。よし、全員足早い。今のは今西に悪いことをした。これだけうまけりゃ、ほら今西天才はやっぱ見習わないとね。こんだけうまいとできるんですよ。で、ランナーをためたところでモロに来ると、もう一本プルヒでホームラン見たいですね。さっきのホームラン、まあ、あれは7だったんで、ね、まあ最低限の活躍ぐらいはやっぱしてくれるか、この男。素晴らしい。ま、あ、まだ6回か、なんかもう終盤な雰囲気がありますが。よーし、盗塁数も着実に増やしていく。そして芝の広角4割切ってる。50打点はいきたいですからね、今年。ここで2打点は、2打点どころか3打点からのアゲインストでまさか取られる。おー、風にも負けない広角打法やっていきましょう。高部残したいな。まあもうここにピッチャーを入れてもいいかな。素晴らしい。
ランナー片岡さん、オッケー。ピッチャーのクイックとか関係ないですね、片岡さんになれば。で、お祭りまた使って、いやすごい、敵も強いのにずっと2桁取ってるっていうのは素晴らしい。今年の夏ほぼほぼ2桁ですもんね。で、神宮どうする。いや今日はセーフティーが鬼のように決まってるので、セーフティースクイーズで5の5狙うのあり。しかも7だ、5の5威圧感ついたらやばいよこれ。決まってくれ。あ、決まったのこれ。5の5はやばいぞ。もう次打席回ってきたら代打出します。6の5になると威圧感つくチャンスがなくなっちゃうので、ということでもう育成枠です。ショートは藤本さんがいるので育成枠でいこう。まさかので、モロのホームランがまた見えるかもしれない。おお、プルヒシフトになんか苦しめられてた部分がモロあったんですが、いつの間にか非常にいい選手になりましたね。あ、ピッチャー尽きたんじゃない、これうちの作戦が効いてるんじゃないのか。あ、まだいる、三馬投手がいますね。中田翔選手によくデッドボールを当てるという印象の三馬選手がいます。さあ、アツシさんを出して初球で走っていく。ちょっと微妙。おー、決めれる。 OKOK。心臓もったいないな、こんだけあれがあると。芝も性格変えよ。魔物なしですからね、ずっと。それがやばいですよね、何がやばいって。お祭り多すぎるわ、このチーム。ピッチャーのお祭りがもったいないので、それはマジで変えましょうか。松倉代打いきます。ラッキーボーイ、パワーヒ来ました。パワーヒ、なんか強振引っ張りが弱いイメージだな、この先は。で、一応ポジションはそれなりに考えていたので、ファーストに、あれ、松倉、ショートに藤本、代わっては代わって、そんな感じでやっていきましょう。こうですね、OK。まあ1打席だけこれで投げさせましょう。まあ1年生防御率結構みんな悪いけど、もうこれはしゃあない。取れ、よーし、今西足が速い。まあ今日は小高、ここで買いまたぎもあるので、9回ツーアウトまで投げさせて宇治へと最後はつなぎましょう。いや、いい。これだけ援護があるっていうのはもう投手陣に関してはたまんないですね。この慶応投手陣、1年生も結構イニング投げてるので、予選からこれは全国の報道的にはすごいいい報道をしてくれるんじゃないですか。さあ、まあこれはバントになるな、ただの。からのス、表の攻撃がいいな。1イニング分多く攻撃できますもんね、勝ってる場面だと。すっ、これは打たせます。今西打ってくれ。いつもバントばっかりさせてすまない。君は阿部飛を持っているんだ、実は。打ってくれ、ここはホームランでもいい。いいね、肩落ち、いいね、いいね、肩落ち。うわー、正面か。もうちょい点取りたかったですね。ただ中盤の点の取り方がえぐいな、これ。3から7まで複数得点、ずーっと。これは相手からしてもたまらないかもしれませんね。千賀投手をしっかり使っときましょう。これはフラグになってはいけませんが、負ける気がしない。これは本当に
持ってるとかじゃなくて史上最強世代だと思うんですよ僕。どうですか、ずっと栄冠見てくれてる皆さん。僕はそう思うんですが、皆さんの意見をお聞かせください。やっていきましょう。さあ今日は抑えは宇治家や。いやこれはやばい、本当に強いと思う。そしてこれで天才に威圧感がつくことなんてあればやばいですね。そしたら9番ピッチャーにまで威圧感をかけられる打線が、まあ一応組めなくはないんですけど、あ組めるな、1番バッターをだから威圧感持ちにすれば組めるんで、まあ片岡さんが威圧感つくのが一番いいんですけどね。そしたらマジで全打順威圧感がかかる、ピッチャーにまでかかるはやばい。まあ神宮がついたら神宮1番でもいいですね。ヒット20本、魔物なしで20本やばいんだよな。あ、ジング、盗塁上がると最高。うわ、ついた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 。なんかやばくないか、本当に。いやー、あそこで交代させるっていう、素晴らしい作戦でしたね。まあ、結果的には回ってないか、最後ギリギリ回ってなかったんですが。いやー素晴らしいよこれ。ということで今9番バッターにだけ威圧感かかってないんですよ。威圧感は自分がネクストにいる時と自分の打席で相手の投手能力を下げることができるんですが、1番片岡さんは、まあ、2番今西のおかげで、自分が打席立つ時は下がってるけど、9番小高は自分も持ってないし、まあ、もちろん片岡さんも持ってないということで、片岡7番はえぐいってそれどんな打順よ、7番バッターにこんな超足速いバッティングもいい人がいるって。でもまあ奇数打順に基本威圧感持ってないのがもう3号7だけなんですけど、まあそうだな、郡山3番はさすがにそうだろうし、まあ芝5番でしょうね。なんちゅう打線やこれは。これえぐいっすね。まあ威圧感のこと考えるならこの2人の打順入れ替えるっていうのはあるぞ。まあでも1番神宮でいいか。まあ今西もチャンス C だし、神宮盗塁 C だし、はい。いやできた、本当の威圧感打線はこれですからね。ずっと威圧感打線って今回の動画で言ってましたが、まあ9番には一応かかってないので、まあでもまあピッチャーだからそこはいいかみたいなところで威圧感打線って言ってましたが、これが真の威圧感打線ですね。やばい、来たわこれ、これえぐい、本当にこれ史上最強打線。まあどこれ秋山高校のあの最強の威圧感打線の時と比べてもこっちの方が得の多くない？多分基礎能力はアイドルとかもいたからあっちの方が高いと思うんですけど、まあ実際残してる成績も含めこっちの方が強いと思います。ということでこのチームは絶対甲子園優勝しましょう。今回もご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価お願いします。また次回の動画でお会いしましょう。アディオス。